はい、どうも、ウキオです。リトです。今回は、まあ、マルチなんと、1.17 マイクラアップデートをやっていきたいと思います。で、そのアップデートはい、で、じゃあ順番に進めていく。これなんだと思う？一回サバイブに変えましょう。これ何？なんだと思う？これね、深層黒曜石、間違えた、深層石炭鉱石。あ、これが深層鉄鉱石。これが銅鉱石です。新しく銅が追加されています。で、これが深層銅鉱石、これが深層レッドストーン鉱石、でこれが深層ラピスラズリ鉱石、今その隣が深層金鉱石、でこれが深層ダイヤ鉱石、でこれが深層エネラルド鉱石。これなんだけどね、これね、まずじゃあ一回鉄のトラッシュで掘ってみよう。間違えた。ピカ。出ない。ピカだよ、僕の死ぬのは。はい。はい。まあ、これじゃね。これね、名前と見た目は違うだけで、普通の石炭が取れる。で、これも、鉄の原石、鉄の鉱石じゃなくて鉄の原石に変わりました。普通の鉄鉱石も原石になります。まあ性質は同じです。で、銅も銅の原石、まあ深層の方も同じですね、銅の原石。で、レッドストーンも普通のレッドストーン、ラピスラズリも普通のラピスラズリ。となると金も金の原石になるんですね。ダイヤも変わりません。エメラルドも変わりません。はい。あ、やべえ、僕も新発見しちゃった。なんかね、なんでもない。まあ、じゃあちょっと今の後でね、後でね。はい。で、これ銅ブロック。この銅インゴット、これをかまどで焼くと銅インゴットができます。で、その銅インゴット9個でこれができる。銅ブロックで、これが時間経つと風化した銅とか、さらに時間経つと錆びた銅。これは水に濡らすとなんのかな。あ、これ酸化した銅、ちょっと実験したい。酸化するってことは水を当てればいい。ちょっと一回やる、できるかい。まあ多分時間かかるだろうから何日か待ちたいんだけど、水かけるのも意外と大変や。まあこれでまあちょっと待っときましょう。知らねえ、知らない、もう知らない。まあこっちら辺もね、使わないんで。そうだ、もう風化したり錆びたりするともうインゴットには戻せないようです。悲しい。はい、次。次ね。これ、模様つけられる。こうやって作るらしい。ハニカムがいるの。ハニカムって面白いんですか？あ、間違えた。これ、間違えた。ごめんなさい。こうだ。あ、普通に、銅ブロック4個で作れる。そうだよ。はい。一応、ハニカムって。
何かも食べるの。これ蜂の風になる。これ。ああ戻せないらしいですね。冷たい。もうダメです。悲しいです。これも同じですね。で新しくできたのがアベジブロックですね。多、うん、いじゃん。僕の。まあいいや、ね、アメジフトが追加された。わあ。で、ジャバワンではアメジフトのかけらっていうアイテムとアメジフトブロックっていうアイテム、そして何これ、芽生えたアメジフトがある。知らんけど。うん。どうでも違う。うん。で、リットのやつでは違うんだよ。じゃあ東方版ではアメジストのかけらないよね。アメジストのブロックはあるけど、違うの。普通にあるんですか。大きなアメジストの目と小さなアメジストの目。よくわかんないで、なんとね、望遠鏡が追加されてます。こうやって作る。アメジストのかけら1個、増援ゴスト2本。こうやってやると、望遠鏡が出てくる。で、今持ってるんだけど、これ。いくよ。これで、ブロック置くボタンを押すと、こうやってできます。あ、ちなみにこれ長押ししないと、できない。ビート見て見て。なんで勢いで、いくよ。わ、俺もやってる。お、でも便利だね。あ、あそこに牛見えないの。わかる。でも、こうやってると見える。敵が、相手とか言うけど、便利。ね。持てる。なんでも、で、さっき見たと思うんだけど、この、芽生えた、アメジストブロックから、変な尖ったものが出てくるんだよね。さっきみたいに。2個いとこ。やめようと思う。こっちで。あ！ちなみに、今見たように、これは、取れないのかな？じゃあちょっとネザーライトのプラッシュでも取れるかやってみよう。あ、無理ですね。はい、シルクダッチでもつけるか。めんど。皆さんに言ってください。はい。みんな、アメジストね。もうあるし、もうみんな来たからアップデート。僕に任せないでください、全部。で、鉄の原石あったんだけど、鉄の原石、これね、を9個やると、鉄の原石ブロックができる。で、それと同様に、この鉄の銅、あ、違う、銅の原石、もうブロックにできる。木も同じ。で、置いとこっか。ちなみに、さっきのアメジストブロックの作り方は、こうやって4つね、アメジストのかけらを囲むと、できます。だけど、1回作ると、もう戻すことはできません。はい。何してんの？僕何してんの？よし。で、新しい石系のブロックができました。こう。これ。これね。深層岩の丸石。と、硬海石。と、何これ？収入石ブロックかな？で、これ。何これ。楽しいものさんの岩ですね。で、深層岩。これが深層岩。で、これが磨かれた深層岩。で、前ね、このね、緑画？画空画だね。わかんない。で、これね。これあったんだけど。画空画。そうって言ったっけ？そう。あ、すごい。望遠鏡の方向で飾れる。けど、こんなのね。もう時代遅れよ、もうこの。
時代遅れ。こんなの時代遅れだから使わない方がいい。で、これ輝く額持ちね、意味がわかんないね。もうこの方がもうね、綺麗だね。ほら、もうめっちゃいいじゃん。みんなもね、使ってみてね。使ってみてね。今、アヤン君はお休みです。ブルースアヤン君もお休みです。どうでもいいです。で、新しく、この、粉雪にバケツが。まあ、これね、普通に雪が出るだけです。楽しくなって。あ、本当だ。で、大切なメイン。そう。次が、実はメイン。時間かかったね。ごめんなさい。の、忘れてる。まあいいや。で、ここからね、新しいモブを紹介していきたいと思います。じゃあちょっとね、水槽も作るので、準備してさせてください。よし。あれからね、作りました。水槽。待って。ドラゴン溺れたくないよ。ちょっと待ってね。バグちゃん。ちょっと待ってね。やばいよ。よし。忘れてた。危ない。で、さらに、生き物の話。これ、なんと、ヒカリカっていうね、気持ち悪い成分だって神様にました。ヒカリカ。かわいくないですね。うわ、気持ち悪い。俺の方に来た。うわ、最悪、最低。こう、ヒカリカなんですけど、殴るの？殴ると、え？待って。バグって外に出たんだけど。あ、びっくりした、びっくりした。え？こんなことある？そうすると、青い炭を吐く。気持ち悪い。ちょっと、あ、いや、いるね。どうでもいいね。今回のメインはこれ。はい。メイン、これ、ね、おばあちゃんで、そうです。ウーパールーパーも出てしまう。あと、ブロックね、言い忘れたのは、このアメジストの塊っていうのが、目とかね、いろいろあるんで。で、これ置くと、待ってよ。みんな落ち着いて。僕もまあ落ち着いてるけど。で、こんな風になる。木とこんな風に。できたかったね。で、これ、主入石わからんけど、これがね、かっこいい。知ってる、つららみたいな。ね、主入石かな。で、例えば、高い天井っていうのは、シーン、ほら、ね、見てるでしょ。で、さらに、自覚手動もできる。ちょっと見てみましょう。いいよ。こう、あるじゃん。自覚手動。あ、すごい、鍾乳洞。あ、多分、鍾乳洞。え、でも、鍾乳石とかできる。あるじゃん。じゃあね。ここで、もう雨の上を大好きだ。もう、なんだか僕が熱帯したから。で、これなんだけど、こうして、多分これ、モブにダメージ与えるんだよね。
カーでもいいでしょ。いくよ。これで。こうして。クリーパーくんごめんよ。君は。バイバイ。ああ、死にはしないね。でも、このダメージ与えることができまーす。君はもう用なしだね。ということで、じゃあ、ウーパーくんに。ウーパーじゃない。で、ウーパー紹介していきたい。サバイバルじゃないですけどね。わからん。やつだよ、でも。クリーズル。で、二人が、ウーパールーパーですよ。出すと、なんとね、イカとか殺しちゃいます。で、ヒカリイカのドロップアイテム、これ輝くイカスミ。統合版では、ね、輝く胃袋だったっけ？多分そう。そして、で、これからさらに実験したいことがある。ウーパーどれだけ強いか。で、いろいろスポーンとか。じゃあね、まずは、ブレイクは死んじゃうかな。ドラウンドはもう楽勝だと思うかな。エンダーマイトいくよ。いけ、ウーパー。ウーパーいけ。ウーパーどこ？いけ！やれやれやれ。なななな。いけ。お、良いけど、じゃ、攻撃してないの。あ、溺れてるから。いっぱいやって。よくわかんない。ね。認めてないね。こいつ殺した方がいいやつ。で。ドラウンド。お、ドラウンドやってる。お、めっちゃ早い早い早い。でもよかったもん。しかも、1ダメも食らってない。いけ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 。あ、でも食らってる。あ、怒ったぞ。いけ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 。よくわからないことになってる。増やしすぎたらどうなるの？すごいな。うわ、混み合い。で、いきます。次、エボーカー。すげえ！エボーカーも含む。やめろよ、お前。やめろよ、お前。あった？破片。まあ、エボーカーも認めてない。海系の生き物かな？で、ガーディアンは前攻撃してるの見たんだよ。いけいけいけ、ほらほらほら。ほら。すごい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 。やばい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 。二度見てやばい。これじゃやめる。出ます。だんだん状態なんです。上から見ましょう。そして、ね、もっとだ。こうしてね、もっと出してあげましょう。ね、ウーパーも喜ぶよ。もうこの中入ったら多分
やばい。ちょっと、ラグくなるぐらい雑なの。うん、やるの。外から見ましょう。あらららら、気持ち悪い、気持ち悪い。よく見えないから、ウーパーが外出てる。早く戻るんだ。君死ぬぞ。で、もうね、いいね。で、次。ウーパー外出てる。知らないか。エルダーガーディアンやりたい。エルダーガーディアン、持てると思う？無理だよ。僕はもう、さっさと、戻りまきゅう。行きます。エルダーガーディアン出動。お前なんでこっちなの？あ、あ、いけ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 、やばいやばい。決まったら決まったら決まったら。ラグラグラグ。でもね、やばい。けど、でやばい、勝てるかも。死んだ、やば。勝つか。けど、さすがに、意地では勝てない。アッキング。アッキング行け。アッキング、今やられる。なんでアッキングはダメなの？まずは9逃げましたね。ダメです逃げるとスイパンなんでモンスターに食べてるのないよね。まあいいよね。まあ、ゾンビはどうなの。ゾンビと村人ゾンビ、ミカースキルと試したかったどん、あ、ピグリンだ、ピグリン試したい。うん、もあ、ピグリン、もいやー、ダメだね、ウィザースクルト。ウィザースクルト、攻撃対象になってる。あ、そうだ、忘れてた。ミダースケルトンとピグリンめっちゃ悪い相性なかった。うわ、天才。やばいな。まあ、そんな大したことにはならない。もしかしたら、ピグリンが間違えて、クロスボウで、ね、当てればウーパールーパー。多分ウーパールーパーもゴールです。もういい。やばい、村人ゾンビ。えい。えい。なんないね。ゾンビはどう？ああ、海の生き物だけなのかな。なんだけど、見ていきましょう。わからない。これはまだわからない。いくよ。ひどいことするよ。ウーパーに負けたら。そんなことしないよ、僕優しいから。いけるんだけど。ヤギがね、なんか突進するとか。
そうだね。こんな感じ。ノー！かわいそうにね。こうして、ヤギに、伝えたいんだけど、もう一回ちょっとキルコマンド。だっちゃえ。ヤギ。このやったやつ間違った、自分切る人じゃなくてふい264体何て切る人だっけ書いてあったその人だおおヤギじゃない声がする。まあ自分がもう仕方ない。自分がもう、あれだ。実験台になるしかない。やだ！ハーで、もう本当にハーで。No。No、まだ。撃たれたような気がする。ヤギに撃たれてる。ノーノーマミーノーマミーノーノーマミーストップ検証結果、ヤギはもう僕には当たりませんでした。よかったら、というか高評価ボタンとチャンネル登録押してください。悪いことない、いいのですね。はい、ではバイバーイ。バイバーイ。